どうも、ナオトです。今日はね、僕が一人でいるということは、そうなんです、ドッキリなんです。ワン多分、ドッコイさんがね、めっちゃ喜ぶと思うドッキリです。今日やるドッキリは、ドッコイさん家に帰ってきたら、いきなり犬がいるドッキリ。ワオ今日僕の知り合いからちょっとワンちゃんをね3匹預かってきたので、それをこの部屋に話しておいて、実際にドッコイさんが帰ってきたらどういう反応をするかっていうのを見ていこうと思います。最近もドッコイさんもペットショップとか行くたびにもうめっちゃ犬欲しい欲しいって言ったので、すごい喜んでくれると思います。ではやっていきましょう。はい、今日撮影協力してくれるワンちゃんたちです。元気ですね、めっちゃ。ではね、見えないところにカメラセットして、ドッコイさんの帰りを待っていきましょう。なんか獣臭いと思ったら絶対ノートやん。絶対ノートやん、あいつどこ行った。絶対ノートやん。ワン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 。どこへさ、うん、帰ってきました。お、うん、どこ行っとった。体調悪いからやめろっつったよな。ドッコイさん、え、オッケーです。いや、わかるよ、わかるよ、もうすか。お前いいよ、お前持ってどうですか、今日の突然犬がいるドッキリ。いや、もう軽いけど、なんかずっと、なんかこのかな、キャンキャン泣いたの、ずっと。あ、泣いてました。だから玄関から聞こえたの。泣いてました。で、いいんだけど、はい、あの、うちの部屋、犬ダメだからね。あ、ダメなんですか。マジで、え、この部屋犬ダメだから。あ、そうなんです。俺、まさか自分家じゃないだろうなと思ってたら、はい、びっくりしたもんね。ここまさか、まさかみたいな。ドア開けたら、やっぱさ、はい、このちっちゃい部屋に犬3匹ってさ、はい、物臭いね。獣臭いですね。可愛いけど。そうですね。ずっと吠えてるし。はい。お前どっから買ってきたの。お前やめとけよ、お前今日は。はい。お前今日、俺さっきさ、俺人工の軟骨抜いてきたの、鼻から。あ、そうなんだ。体調悪いんだよ、なんか。マジで鼻ふらふらすんの。だから、お前今日はやめてよ。はい。お前今日はスケジュール通りの動きしろよ、今日は。はい。ノートいないし帰ってきたら。そうですね。どうするの。その間に来ちゃいました。びっくりしてる、マジで。はい。いや、でも可愛いね、犬。あ、おいで、犬。犬おいで、犬。もう犬で来るもんね。お、犬おいで、犬。めちゃくちゃ可愛い子じゃん、もう犬で呼んでくるんだから。可愛いやつね。何食わ、なんか緩いね、なんか癒しの動画ない、なんか癒し系ですよね。びっくりした、でもやばいって。もう早く持ち主のところ返さなきゃさ、怒られるから。俺マジで怒られるから。まあまあまあ、やめてよ、もう儲かりが借りれなくなるよ。怒られるよ。この後さ、はい、家具買いに行くずに、やっぱこの子ら散歩させてあげて、話したけど、悲しいところに。あ、いいですね。最後。はい。じゃ、今日は終わりますか、こんな感じで。はい。どうもね。本日もご覧いただきありがとうございます。チャンネル登録と高評価。でね、やってほしいことどんどんコメント書いてください。また会いました。どっこいさんだった。